貨物ジャーナルです。いつもご覧いただきましてありがとうございます。2022年6月19日金沢を駆け抜ける貨物列車をお送りいたします。どうぞ最後までご視聴よろしくお願いいたします。そしてチャンネル登録をお願いいたします。6時8分、まずはいつもの3092列車新潟貨物ターミナル発福岡貨物ターミナル行き、機関車は EF510 の512号機です。東金沢駅を定刻に通過しております。一宮運輸さんアンモニア水溶タンクコンテナ、全国ツーンさん31フィート冷凍コンテナ、日本ツーンさんエコライナー31フィートコンテナが積載されておりました。物流閑散期のこの時期、比較的荷量の多い週末を狙ってみましたが、それでも少なめでした。7時5分、金沢駅下り本線7番線を通過している列車は3093列車福岡貨物ターミナル発新潟貨物ターミナル行き、機関車は EF510 の7号機です。 JR さん31フィートウィングコンテナ、全国ツーンさん31フィート冷凍コンテナ、ユーロテナーさんカタロイド用タンクコンテナ、日本ツーンさんビッグエコライナー31フィートコンテナ、日産化学さん濃硫酸用タンクコンテナが積載されておりました。まもなく金沢貨物ターミナル着圧3番に定刻に到着となります。9時ちょうどです。金沢駅下り本線7番線を通過している列車は3097列車岡山貨物ターミナル発新潟貨物ターミナル行き、機関車は EF510 の505号機です。JOT さん20フィート UR コンテナと31フィートスーパー UR コンテナが乗っております。その後ろには童話ツーンさんのダンプコンテナと JFE スチールさんの無害コンテナ UM13A が各1機乗っております。そして最後尾に5機並ぶブルボンさん専用 JOT さん12フィート UR コンテナ、この日はしっかりと乗っておりました。11時1分、やってくる列車は4076列車八戸貨物発百済貨物ターミナル行き、機関車は EF510 の14号機です。 IR 石川鉄道津幡駅と森本駅の間を通過しております。この日は JR さんおよび JOT さんの12フィートコンテナのみの積載となっておりました。12時8分です。大阪貨物ターミナル発富山貨物行き、金沢貨物ターミナルまで4081列車、金沢貨物ターミナルから81列車です。機関車は EF510 の502号機です。金沢貨物ターミナルを定刻に発車いたしました。この日は JR さんおよび JOT さんの12フィートコンテナのみの積載となっておりました。この列車はいつ見ても積み荷の量が安定しているなという感じがしていたのですが、この日はちょっと少なめでした。14時19分です。4060列車札幌貨物ターミナル発大阪貨物ターミナル行き、機関車は EF510 の18号機です。 IR 石川鉄道森本駅を通過いたしました。機関車後方には JR さんおよび JOT さんの12フィートコンテナが並んでおります。最後尾の大型コンテナは大和運輸さんの30フィートコンテナが3機と日本フレートライナーさんの31フィートコンテナが積載されておりました。4060列車が通り過ぎた後にやってくるのは 8013D 花嫁のれん3号です。いつもより数十秒遅れてやってきたため、いつも離合を狙っている場所で撮影していたらうまくいっていたかもしれません。ちょっと残念でした。17時24分、
3095列車大阪貨物ターミナル発富山貨物行き、機関車は EF510 の16号機です。金沢駅を通過し、金沢貨物ターミナルの到着線に入っていく分岐を進んでいきます。機関車の後ろには JR さんおよび JOT さんの12フィートコンテナが並んでおります。少し空車も見られます。列車後方には京和産業さんの赤色20フィートコンテナ U32A が1機乗っております。最近は朝の3093列車ではなく、この3095列車で見かけることが増えたような気がします。まもなく金沢貨物ターミナルに定刻に到着となります。今回の動画は以上になります。最後までご覧いただきましてありがとうございました。チャンネル登録をお願いいたします。